はい、今回はですね、ハード申請をお持ちの方にちょっと朗報な機能をご紹介したいと思います。はい。まずですね、何ができるかっていうと、このインストゥルメントトラックってありますよね。こうソフト申請を使うトラック。はい。これと同じようにハード申請も、使うことができると。結構便利なんですよ、これ。なので僕今ノードリードっていう申請を使ってるんですけども、それを例にご紹介していきたいと思います。で、登録方法なんですけども、すごい簡単です。まずですね、上メニュー、デバイス、こちらあります。こちらをクリックして、その中のですね、VST コネクション、こちらにアクセスしますね。OK、そして、外部インストゥルメントっていうのがあります。これが、要はハード申請ってことになります。この外部インストゥルメントをですね、選択して、この外部インストゥルメントを追加っていうのをボタンを押してあげるんですね。そうすると、こんな感じ、登録画面に行きます。まず、ここに外部インストゥルメント、申請名をつけます。まあ僕の場合は、こう、ノードリードになりますかね。で、このステレオリターン、要はシンセサイザーにですね、アウトプットがですね、例えば3組とか4組とかあったら、ここを増やしてあげると。で、通常はステレオリターン1組でいいんじゃないかなと思います。これでですね、OK を押してあげる。そうすると、今見てください。登録したこのノードリード出てますよね。そして、このデバイスポートっていうところ、ハード申請の出力をオーディオインターフェースに挿して皆さん使ってるはずなので、ここを、何番のオーディオインターフェースのチャンネルに挿してるのかっていうのを決めてあげます。で、僕の場合は3番と4番なので、こういうふうに決めてあげると。で、この辺の設定、特にこのミディデバイスの設定なんかは本当に細かくいろいろできるんですけども、ここはちょっと省かせてもらって、まあこれでも十分使えますんで。で、この状態が整ったら、上メニューデバイスからですね、VST インストゥルメント。こちらはよく普通にソフト申請を立ち上げるものなんですけども、ここクリックするとですね、スタインバーグ、外部プラグインって言って、今のノードリードが表示されるようになります。で、ここクリックしてあげると。こんな感じ。あとはいつも使ってるみたいにミニトラック1個作ってしまって、これでですね、弾けばですね、ノードリードの音が来ます。結構簡単ですよね。はい。で、これで何ができるかというと、普通ハード申請っていうのはエフェクトとか、そういうのって一切かけられないんですけども、この状態、こういう風に扱えばですね、インサートから例えばディレイを使ったとしましょうか。こうやった時もですね、シンセの音に対してディレイかかるんですね。すごい連携取りやすくないですか、これだけでも。はい。あとは通常通りミディを打ち込んでいったりとかすればいいんですけども、まあ、ちょっと今バーッと適当にこんな風にしちゃって打ち込む、こんな感じになるわけじゃないですか。はい。で、例えば次もう一個ミディトラックを作ってあげて、これノードリードの2チャンネル、そうするとやっぱ違う音が、違う音が出てくれたりとか、1チャン2チャンで分けることができます。はい。注意点もあります。例えば今こう、キューベースのソフト申請と変わらないで、そこ再生とかもされてるんですけども、書き出す時とかにはですね、書き出す時は通常このオーディオミックスダウンを使用するんですけども、名前、例えばテストと入れましょうか。この時に、ここ、実時間で書き出すって言って書き出さないとですね、要はオフラインバウンスについてこないので、ハード申請はですね。はい。ここだけ注意してください。実時間で書き出す必要があるという状態。で、今例えばですね、これ打った。ミディをオーディオにしたいっていう時もやっぱり簡単で、さっきの書き出しからノードリードにチェックをつけてあげて書き出せばいいわけですね。で、こうやってあげてですね。で、実時間で書き出すと。書き出す。さあ、今書き出されました。で、僕今プールに入れるようにしたので、メディアからプール。そうすると、今録音されたオーディオファイルが出ていて、で、この中に、テストつけましたよね。これを見てみるとちゃんとオーディオになってるの分かりますか、これ。はい。今弾いたものがオーディオになってると、こんな感じになります。
はい。そうすると、まあ、オーディオにしちゃえばもう、こっちのもんですからね。キューベースで好きなように加工したりとか、っていうのも簡単にできるんで、このあたりのハードシンセとの連携、もう簡単に登録できるので、ぜひこれをやって、もっと快適にハードシンセを使いこなしていただけたらなと思います。はい。じゃあ今日はこんな感じにしておきましょうか。はい。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。